こんにちは、ミッキーです。今回は極上レトロ喫茶の宝庫上野カフェ5選としてご紹介します。外国人観光客からの注目度が高く、東京観光においても人気のスポット上野をご紹介するんですけども、今回ご紹介するように上野は昔ながらのレトロな喫茶店が多いという特徴があります。昭和時代から JR、京成、東京メトロが乗り入れるターミナル駅であり、乗り換えまでの空き時間、携帯のない時代における待ち合わせ場所として喫茶店のニーズが高かったとか、そんな背景もあり、長時間快適に過ごせる店舗が多いのも嬉しいポイントなので、ぜひこれまでになかった上野の魅力を探していただいて、皆さんのカフェ巡り充実させてほしいなと思います。このチャンネルではカフェ巡りなど日常を少し豊かにする情報をお届けします。少しでも応援してくださる方はチャンネル登録をして次の動画も見逃さないでください。ちなみに今回ご紹介するお店の Google マップ位置情報は本動画の概要欄から確認することができますので、実際にお店に訪問する際の参考としてご活用ください。まず、はじめにご紹介しますのは、コーヒー王城さんでございます。昔ながらの純喫茶が多く、激戦区の上野において50年の歴史を持つ老舗喫茶です。実は現在の店舗でさえ移転後の店舗になっていまして、本当の歴史は50年よりもさらに長かったという噂です。記録に残っているのが昭和50年、西暦1975年に現在の場所に移転したからということなので、その歴史の深さもより味を出している気がします。とはいえ、移転前からも店舗の間取りこそ変われど、印象はほとんど変わっていないとのこと。ご覧のようにゆったりとしたソファー席を含め、レトロな装飾と清潔感のある空間は多くの方々に今なお愛されています。そんな王城さんで印象的だったのは客層の広さ。昔からの常連客の方々がいるのはもちろんのこと、大学生や高校生の方ですらお店を訪れていました。未だに喫煙可能な純喫茶の多い上野ですけれども、こちらのコーヒー王城さんは全席禁煙を決断したからこそ若い人にも親しまれる空間です。芸能人にもよく紹介されるお店でございまして、近年では雑誌で岡崎紗絵さん、新聞で飯豊まりえさん、CD リリースで乃木坂46の人気メンバーがご紹介して以降、よりその人気っぷりは加速しているようです。そして一番の人気メニューはチョコレートパフェ。たっぷりの生クリームにアイスクリーム、缶詰のみかんにチョコレートソースがかかった昔ながらのシンプルな形ということでございますので、ぜひ注文してみてほしいです。そんな王城さんですけれども、個人的なおすすめはモーニングトーストの厚焼きセット、そして今映しています王城クリームソーダ。唯一無二の厚焼きバタートーストにコーヒーとゆで卵がついて700円のセットはまさにコスパ抜群。なんといっても厚焼きトーストの塩とバターの加減が抜群に美味しかったので、ぜひ朝活をしてこちらの味触れてみてほしいなと思います。続いてご紹介しますのは古城というお店でございます。先ほどは王城さんで、こちらは古城でございます。こちらのお店も1963年創業の老舗喫茶店です。普通に過ごしているだけでは見過ごしてしまいそうな入り口になってるんですけども、少し覗き込みますと、こちらの騎士の描かれた欧風ステンドグラスとシャンデリアがお出迎えしてくれます。そんな入り口を少し下ると、今度は婦人のステンドグラスがお出迎え。まさに隠れ家的、もはや秘密基地のような空間は、ぜひとも味わってほしいような極上な場所になっています。一点だけ、喫茶目的店であるため、タバコの煙が苦手な方には少し厳しいかもしれません。また、同様にして未成年の入場はできませんので、大人の空間だと言えます。さて、店内の空間はまさに地下宮殿さながらの高級空間。どうやらこちらの内装は世界三大美術館であり、ロシアの世界遺産でもありますエルミタージュ美術館をイメージしているようでございましたので、その空間にもぜひ触れてほしいです。天井を彩るシャンデリア、レトロなインテリアに壁面を彩るステンドグラス、また今映していました通り、店内奥には電子オルガンまでもがありました。こちらも先ほどの王城さん同様、著名人の方々にも愛されていたりとか、
あとはドラマのロケ場所としても使われていることがあるということでございました。なのでもしかするとこの空間、なんとなく見たことがあるかなという方もいるかなと思います。そしてこちらがメニュー表になってるんですけども、もちろん紅茶やコーヒーは注目になっていまして、他にもソフトドリンクも充実しています。なので未成年の方は入れないんですけども、大人の方で少し休憩がしたいけれどもカフェインも抑えたいというニーズにも応えられるかなと思います。あとぜひともそういったコーヒーや紅茶と合わせていただきたいのがスイーツになっています。スイーツもケーキを中心に様々なレトロ喫茶メニューがありますので注目ですし、朝9時からやっていまして、トーストやサンドイッチ等のメニューも充実していますので、朝活にも利用できるかなと思います。また、ランチメニューとしても活用できるようなフードもたくさんありましたので、普段使いにもぴったりかなと思います。メニューを注文した後はテーブルの幅が限られているということもありまして、メニュー表は下げられてしまうんですけれども、メニュー表の後ろのページには、ご覧のように過去に古城さんが紹介された時の記事なんかもありますので、ぜひこちらで確認していただいて、気になるメニューを注文していただくのがいいかなと思います。私は普段のカフェ巡りの中で、事前にインスタグラム等で気になるメニューを探してるんですけども、例えばこのお店に初めて訪れた方がメニュー表を確認しておすすめメニューをチェックするといった用途でも、こういった配慮はとても嬉しいかなと思いました。こういった工夫からも、インスタグラム等の SNS がなかった時代にも、様々な PR を工夫してたんだというところが、この長い歴史を支えている、そんな理由になっているのかなと思っています。そして、この日いただきましたのは、ミルクセーキと卵サンドセットになっています。ミルクセーキは創業時からの伝統メニューということでございまして、ミルクセーキの魅力を知るためにも味わってみてほしい一品になっています。また、卵サンドは焼きたてふわふわの卵をキュウリと一緒に挟んだ魅力的なメニュー。ほんのり効いた塩気が病みつきになるリピート必至メニューでございました。そして喫茶店といえばやはりコーヒー。今回セットメニューでいただいたように、ここ古城さんでいただけるブレンドコーヒーのカップは、喫茶店愛好家の間でも人気の高い日本の陶器会社日光の山水というものです。こちら古城さんでは通常男性だと青のカップ、女性だと赤のカップで提供されるということなので、そういった心遣いも粋でございます。続いてご紹介しますのは、上野にあまりなかったスペシャルティーコーヒーを出すお店をと、2023年5月に開業しました注目店舗、なぎさんでございます。上野で長い歴史を持つ、先ほどご紹介しました純喫茶、古城の向かいに店を構え、上野における新旧の対比をなしているような印象でございました。ご覧のように内装は白を基調としつつ、木の温かみを感じるようなインテリアを配置した無機質空間。自家焙煎のスペシャルティーコーヒーとともに季節のフルーツを贅沢に使ったレアチーズや自家製プリンをいただくことができます。9月からはモーニングメニュー限定としてホテルの蜂蜜フレンチトーストも開始しています。そちらは耳なしのフレンチトーストで一晩卵に漬け込んだふわふわ食感がたまらないということでございまして、この日はモーニングには間に合いませんでしたが、次回以降リベンジしたいです。ちなみにそちらのモーニングのフレンチトーストは5食限定でございますので、訪れる際はお早めに。さて、そんななぎさんでこの日いただきましたのは、シャインマスカットのレアチーズとカフェラテでございます。10月からは人気メニューレアチーズの種類として、こちらのシャインマスカットのレアチーズの他にカカオとバナナのレアチーズが用意されています。いずれも見た目が美しく、まるでアートのようでございます。もちろん味も抜群に美味しく、フルーツだけではなくさっぱりした味わいのレアチーズはご褒美スイーツとして満足すること間違いなしでした。値段は1500円と少し高いように感じましたけれども、高級フルーツのシャインマスカットをこれだけふんだんに使っていることを考えると、決して高すぎるわけではないかなと思います。続いては1977年創業、上野駅からすぐの場所にあります昭和レトロな喫茶店、コーヒーショップギャランさんでございます。こちらのお店は駅から近いということもありまして、とても人気なお店なんですけれども、営業時間も長く8時から23時までやっていますので、とてもおすすめな店舗でございます。店頭には食品サンプルの展示もございまして、近年のカフェではなかなかお目にかかることもないと思いますと、こういった部分も含めまして喫茶店の見どころになるのかもしれません。創業当時から変わらない雰囲気を大切にし、
内装はもちろんのこと、店員さんの制服も味があります。こちらのお店も先ほどの古城さん同様、全席喫煙可能ということもございまして、20歳未満の方の入店はできず、非喫煙者の方は気になるかもしれませんが、一言伝えていただくことで多少席の配慮はしていただけそうです。店員さんの接客も比較的良いので、ぜひ一言聞いてみてください。一方で席の数は75席と非常に多く人気店なんですけれども、比較的回転も良いので、仮に階段付近まで並んでいたとしても少し待ってみることで座れることが多いです。また上野といえば動物園ということで、パンダの装飾なんかがあったりというところで、そういった遊び心も素敵だなと感じました。そして注目なのはそのフードメニューの充実さ。サンドイッチ、トースト、パスタ、カレー、オムライスなど喫茶店での定番はほとんど楽しめそうな印象でございます。またデザートも大人気のパフェにとどまらず、ケーキやあんみつなど種類が豊富でございました。ドリンクとしてはコーヒーはもちろんのこと、喫茶店の定番メニューでございますクリームソーダに加え、生フルーツを使ったバナナジュースやパインジュース、レモンスカッシュやミックスジュースなど、コーヒーが苦手な方でも楽しめるメニューも充実していました。さらに朝8時から11時まではサラダとドリンクにフードメニューがついたお得なセットもございまして、実質のモーニングになっていますので、ぜひお試しいただきたいです。またお店が夜23時まで営業しているということもございまして、アルコール類の提供もございました。そしてこの日いただきましたのは大人気のフルーツパフェ、そしてコーヒーでございます。上野周辺は魅力的な飲み屋さんも多く、飲みの後のコーヒー、そしてパフェというのもいいかもしれません。そして最後にご紹介しますのは、2020年10月にオープンしました若者の間で注目を集める喫茶店、不純喫茶ドープの上野御徒町店でございます。実は過去の中野編の動画でもご紹介していまして、そちらの店舗も注目でございますので、ぜひ中野、高円寺、荻窪あたりに訪れる計画がある方に関しましては、そちらも注目してほしいなと思います。店名の不純喫茶というのは、純粋にコーヒーを楽しむための純喫茶に対し、夜になるとお酒も楽しめる喫茶酒場に由来しています。コンセプトは切ない気持ちのゴミ捨て場、夜になると開きたくなる扉というところでございまして、40年ほど続いた喫茶店カフェベルデの内装を残しつつ、生まれ変わった空間はしっかりと歴史の重みも感じられます。喫茶店といえど現金不可のキャッシュレス店舗であるあたりは今時で、店内で販売しているグッズや流れる音楽含め、喫茶店らしさを若者が楽しむのに最適な空間に感じました。そんな不純喫茶ドープさんの定番メニューはナポリタンとクリームソーダ。この日はそれら2つのメニューを注文したんですけども、他にもオムライスや卵サンドといった定番メニューがございました。また喫茶店というとあまり遅くまでやってないお店も多いんですけども、こちらのドープさんに関しましては21時までやっていますので、先ほどのギャランさん同様、夕飯を食べた後のひとときとして使えるのもおすすめなポイントかなと思っています。こちらメニュー表になっていまして、特にドリンクメニューやお酒に関しましてはレパートリーが豊富でございますので、ぜひ注目してほしいなと思っています。この日は普通にソフトドリンクとしてのクリームソーダいただいたんですけども、クリームソーダも夜になりますとクリームソーダ杯、つまりお酒としていただける点もまさに不純喫茶らしかったなと思っています。さて、こちらがこの日いただきましたナポリタンとクリームソーダのブルーハワイでございます。ナポリタンはソフト麺を意識した太麺を使用しているようで、ボリューミーな盛り付けも印象的です。具材もたっぷりで、玉ねぎと厚めのベーコンがケチャップソースとよく絡み合った味はまさに喫茶店のナポリタンでございます。そして注目のクリームソーダ。この日はブルーソーダをいただきましたけれども、他にはメロン味やイチゴ味、黄色の蜂蜜レモン味など味の種類が豊富なのも嬉しい点でした。他には昭和プリンが人気メニューで、レトロな固めプリンとして少し苦めなカラメルを組み合わせた味わいは食後のコーヒーとぴったりになっていますので、もしお腹に余裕がある方はこちらのナポリタンとクリームソーダ注文した後でコーヒーとプリンも頼んでほしいなと思いました。以上、今回は上野からおすすめカフェ5選をご紹介させていただきました。今回ご紹介しました通り、東京の中でも特に上野あたりは喫茶店が充実していますので、ぜひ一つは訪れてほしいなと思いますし、冒頭でご紹介しました通り、上野の喫茶店自体が待ち合わせの場所としても使われていたということから、ゆったりと楽しめるような空間が広がっていますので、一人で考え事をしたいという方にもおすすめですし、例えば本を読んだりとか、もちろんお友達とお話ししたりとか、思い思いの時間を過ごすのにおすすめな空間がたくさんございます。
また、最後にご紹介しました通り、ギャランさんやドープさんに関しましては、夜遅くまでやっていますので、例えば上野ですと、朝に動物園美術館に行った後に少し飲んで、そして喫茶店に訪れるというのもおすすめなコースかもしれません。以上、ミッキーでした。ありがとうございました。